ずっとお腹の病気をやってきたんですけど、お腹の病気の最後に、敏感性胃腸、敏感性の腸症候群、IBS というのがありまして、これに対してなんですけど、レシピは前回やりました、ストレスの胃炎ってありましたね。あれが効きます。ゼラニンも入っているので、腸にもいいので、両方ともイオン的ですので、ぜひこの間のレシピを使っていただいて、実際に急な下痢ですとか難便ですとか、あとはそうですね、こういう交互に起きるとかいう場合にはぜひ使っていただければいいと思います。